こんにちは、電車のルールです。今回は語源ベースについてお話ししたいなと思います。この動画の目的としては、最初に語源ベースの特徴についてお話しして、そしてその後にその特徴が生み出すメリット、デメリットについて、最後に初心者が語源ベースを買うことについていいのかどうかっていうのをお話ししたいと思います。なので今回は、例えば語源ベースを買おうかなっていうふうに思ってる人は、語源ベースにはどんなメリット、デメリットがあるのかっていうふうなことをお話しするし、ベースをこれから始めたいっていう人で、でも語源ベースがかっこいいなと思う人がいて、その人が最初に語源ベースを買うのはどうなんかなっていうふうなこともお話ししたいなと思います。よければ最後までご覧ください。こんな感じでこのチャンネルではベースに役立つ情報を配信していきますので、よければチャンネル登録よろしくお願いします。では行きましょう。まずは語源ベースの特徴なんですけど、簡単にまとめると、弦が1本増えることによって、一つ一つのパーツの数が増えたり、大きくなったりして、そしてその結果、重量が重くなって、あと弦間っていうんですけど、弦と弦の間が狭くなるっていう風な感じになります。詳細にお話しすると、まず弦が増えたことによって、その弦を収めるために、このペグっていうのが1個増えます。で、さらに弦をはめるためのこのナットだったり、ここのブリッジだったりも1つ増えます。そしてもちろんネックも1本弦が増えたので太くなりますね。で、ペグが1個増えたことによって、ヘッド全体の重量が重くなったんですよね。で、ここが重くなったのに、ボディ側が重くならなかったら、このヘッドとボディの重さのバランスが取れなくなってくるので、このボディも少し大きくして重たくする必要があるんですよね。で、さらに語源用の低い音を拾うためのピックアップも作らないといけないですし、最終的にはヘッドも重くなって、ボディも重くなって、ペグが増えて、ナットも変わって、ブリッジも変わって、ネックも太くなってるので、4弦よりも重量が重たくなります。で、これは物によるんですけど、弦間っていうのが狭くなることが多い。弦間っていうのは何なのかっていうと、この弦と弦の間の間隔のことですね。この間隔、この幅が狭くなることが多いです。それはなぜかっていうと、弦間っていうのは、1,2,3,4 箇所あるんですけど、この4箇所が例えば1ミリ狭くなると、このネック全体が4ミリ狭くなるんですね。で、これがもし狭くならないで4弦ベースの時と同じものだったら、ネックが4ミリ太いってことなんですよね。で、4ミリ太いと結構左手周りの弾きやすさが変わってきます。そのために弦間を狭くしているものが多いというのが現状です。5弦ベースの特徴をざーっと上げてみたんですけど、これらの特徴が弾きやすさとか音にいろいろと影響してきます。でもこれを聞いてると語源ってあんまり良くないんじゃないかなって思うかもしれないですけど、全然そんなことなくて、これからその話をメリットとデメリットをお話ししていきたいなと思います。メリットとデメリットをまとめるとこんな感じになります。メリットとしては、出せる音程が増える、入り引きがしやすくなる、縦移動がより自由に動ける、ちょっとダークな音が出る、この4つになります。デメリットは、スラップがしにくくなる、ミュートが大変になる、ネックが太くなる、4弦の方が音がシャープになる。一つ一つ見ていくと、まず出せる音程が増えるっていうことなんですけど、弦が1本増えるわけで出せる音程の数が変わってくるんですけど、実際に何音増えるのかっていうと5音増えるんですね。これってたった5つの音しか増えないっていうふうに言われるんですが、僕はこれ侮れないと思っていて、特に5音増えることによって2つのメリットがあるかなというふうに思っています。それは帯域が被りにくいっていうことと、音がかっこいいってことなんですね。まず帯域なんですけど、音作りをする上でこちらの動画でもお話ししたんですが、帯域の被りっていうのに気をつけないといけないんですよ。で、普通のベースよりもさらに低い音があることによって、その帯域の被りっていうのを少なくすることができるんですね。で、あとこの低い音って普通にかっこいいんですよ。この2つが音程が増えたことによるメリットかなと思っています。そして次が指引きがしやすいってことなんですけど、これは何かっていうと、さっきの弦間が狭くなるっていうふうなことによって起きることなんですが、弦と弦の間隔が狭くなってますから、右手の方はあまり動かす必要がなくなってくるので指引きは簡単になるということですね。そして3つ目が縦移動が自由ってことなんですが、これは何かっていうと、弦が1本増えたことによって縦の移動っていうのが楽になっていて、4弦の上に5度の音があったりとか、3弦の音よりもさらに低いオクターブの音だったりとか、あとはコードトーンをなぞったりスケールを上がったりするみたいなソロを弾くときなんかにいいと思っていて、1つのポジションで2オクターブ分いけるんですよね。4弦だったら2オクターブ分いけない、2オクターブ行こうと思ったら、横移動入れないといけないんですが、5弦ベースだと縦移動で2オクターブ行くことができるんですよね。これってのはとてもいいかなというふうに思います。で、最後にダークな音が出るっていう話なんですが、これが結構大きくて、僕はベースを買うときに同じモデルの5弦ベースと4弦ベースを弾き比べたんですよね。もちろん同じアンプ、同じシールドで同じセッティングでやったんですけど、やっぱり音は違っていたんですよね。さっき挙げた特徴っていうのが総合的に作用しているんだと思うんですけど、どんな風に変わったんかなっていう風に言うと、5弦になったことで少し重心が
低くなったというか、低音部に寄ったようなちょっとダークな音がするっていう感じですね。僕はこの音が本当に好きで、一回5弦ベースをまだ弾いたことない人は行って一回弾いてみてほしいんですけど、こういう風なダークな音が好きな人は5弦ベース検討するのもいいかなと思って、ここまででメリットが全部終わったんですけど、続いてデメリットの方に入っていくと、まず一つ目がミュートが大変だっていうことなんですね。 ベースっていうのは基本的には1本の弦しか弾かなくて、1音しか同時には出さないんですが、逆に言うとそれは1音以外は出してはいけないっていうことなんですよ。ベースって1本だけ弾いてるつもりでも他の弦が勝手に共鳴してしまうっていうことがあるんですね。これは音が濁ってしまう原因なんで、それを自分で意図的に止めないといけないんですよ。その止めないといけない弦が1本増えるわけですから、その分ミュートが大変になるっていうのは仕方がないですよね。またそのミュートのやり方については別で動画を撮ろうと思ってるんで、よければチャンネル登録して待っててください。そしてスラップがやりにくいっていうふうなことなんですけど、これは好きのメリットの入り引きがしやすいっていうのの逆で、弦間が狭くなってますから指が入りにくくなってスラップはしづらくなります。音が鳴らなかったり2本まとめで弾いてしまったりすることが起きます。もちろん全然慣れればスラップはできるんですけど、4弦の方が弾きやすいと思います。で、次に左手が大変ってことなんですが、これはネックが太くなったことによってやっぱりどうしても左手周りは4弦の方が楽かなというふうに思います。で、4弦の方が音がシャープっていうのは、さっきのメリットのダークな音が出るっていうの方が逆で、やっぱり同じベースを同じモデルを弾き比べてみた感じで言うと、4弦の方がより鋭い音が出るかなっていう風な印象です。特にスラップのプルの音なんていうのが結構鋭さがあるので、そういうのが好きな人は4弦の方がいいかなと思います。こんな感じでメリットとデメリットを僕なりにお話ししてみたんですが、最後になんですけど、一番最初にベースを買うときにいきなり5弦ベースを買ってもいいのかっていう風なことについてなんですが、結論から言うと僕はいいと思っていて、1本目のベースの選び方っていう風なのはこちらの動画で詳しく話しているんですけど、ベースを楽しく続けていくっていう風なことが一番重要ですから、自分の憧れたやつ、自分の好きなやつが5弦ベースだっていうんだったら、それを買ってしまうと最終的には自分のベースライフは幸せになるんじゃないかなという風に思います。今まで長々とお話ししましたけど、5弦ベースの特徴、メリット、デメリット、ベースをこれから始める人がいきなり買ってもいいのかっていう風なことについてお話ししました。僕は5弦ベースを自分で買ってよかったなという風に思っていて、音が普通にかっこいいですし、様々な演奏現場にこれを持っていって助けられてきたなというふうに思ってます。皆さんもこの動画を見て、よければ5弦ベースを手に入れてみたらいいのではないでしょうか。ということで終わりにしたいなと思います。いつも視聴、いいね、コメントありがとうございます。チャンネル登録もよろしくお願いします。 Twitter もやってまして、僕が演奏してる動画とかも上げてますし、リプとかも返すようにしているので、気軽に送っていただいてワイワイ楽しくやりたいなと思っています。よければフォローしてください。 URL はコメント欄にあります。では今回は以上です。ありがとうございました。